はい、戦国武将紀行、牧野忠成公、牧野氏はですね、ご存知の通り徳川譜代の大名で三種牛久保の出身でですね、主に三河での活躍、当時は松平氏と名乗っていた徳川氏に、代々仕えていた譜代中の譜代の大名でですね、江戸時代も各地に分家とか主家が、移ってですね、活躍したということになります。この越後に来た理由というのは、こっちの長岡藩に入ってですね、この長岡の町を、前任の堀直頼公が村上に移りましたので、その後継承してこちらに赴任してですね、なんと譜代大名なんですけど、それ以来幕末まで長岡は続いたという藩ですし、長岡といえば牧野氏と言っていいと思います。堀氏はですね、越後の他にも何ですかね、親類縁者もいたんで、堀と名乗る武将大名はかなりいたんですけども、本家の方のですね、堀秀治公とか、越後、上杉氏の後を継承した、大大名がいたんですけども、そこのもともとはですね、堀家の与力の、師範の、要するに家臣だったわけですよ。だから堀直頼公が入ってですね、その後、牧野氏に継承したわけですけども、牧野氏はですね、全くそれとは別に、譜代大名でですね、別な活躍があり、徳川のいろんな戦にも参戦してですね、要するに恩賞というか、先行の、所領としていただいたと。別に堀氏を追い出したわけではありませんので、堀氏はですね、かなりその直頼公のところで話してますけども、この築城してですね、その町割り形成というものをですねしっかりしていた方ですので、その藩祖ともいえる方がですね、作りかけていた、城割り町割り、築城の一部ですねを引き継いで、こちらに入ってきたということになります。初めは6万石程度だったので、最終的には7万4千石ということですから、譜代大名としてはですね、中級かなという感じはしますけども、話はこの忠成公がですね、その牧野氏の、こちらの長岡の初代として、活躍するわけですけども、やっぱり戸様大名とね、譜代大名っていうのはやっぱり幕府からもちょっと違いがありますんで、本来これ取り壊しになるような御三階櫓とか二の丸のこの櫓なんかも、そのままですね、要するに天守という名前も使ってますから、譜代大名ですからね、7万石で、城主格と、天守を持てるお城ですよね。ですから1万石とか2万石では天守とかこういう大きな、構築物は建てられませんから、そういう意味ではですね、忠成公が行ったことっていうのはこの後の長岡の発展につながるというものになりますし、長岡藩といえば開祖ですね、開府元のは、作られたのは、堀直頼公ですけども、その後立派にですねこちらを、町の形成を行ってですね、立派に長岡藩を作り上げたと。その後も代々続きますから、多少いろいろ変更等はあったと思いますけど、あと将軍家からもね、非常に代々の牧野氏ということもありますけども、非常に信頼を受ける武将だということで評価されていますし、当然関ヶ原ですとか、秀忠公、それと大阪の陣ですよね、なんといっても大阪の陣での大活躍がありますから、要するにそれによって、こちらの肝臓で、移転したと。で堀氏に代わって入ってきたという形になりますよね。いずれにしても忠成公は戦後武将としても素晴らしいですし、こちらの長岡を作ったという方でも有名ということになりますね。はい、牧野氏長岡藩祖牧野忠成公でした。